ただいまからデモクラシー・フォー・ティーチャーズ・アンド・チルドレン、君がよ処分撤回、このまま君がよ強制犯罪、キーズ処分を撤回させる大阪ネットワークとの話し合いを始めさせていただきます。本日の話し合いの窓口をさせていただきます。教育委員会事務局総務課の斉藤でございます。どうぞよろしくお願いいたします。話し合いに先立ちまして、あらかじめお断りをさせていただきます。まず本日の話し合いにつきましては、団体との協議等の持ち方に関する指針に従いまして実施いたします。団体の皆様からの要望等をお聞きしまして、すでに文書回答をさせていただいております。本市施策の考え方をご説明する機会でございまして、本市としての意思決定を行う場ではございませんので、ご理解をお願いしたいと思います。文書回答に関連して新たな要望等が本日ございましても、この場においてご回答はいたしかねますのでご了承ください。新たな要望につきましては、再度文書による提出の後、文書回答を行うこととなります。話し合いの実施につきましては、報道機関へ情報提供し、傍聴可能としております。また、議事録作成のために録音機を使用させていただきますので、ご了解のほどよろしくお願いいたします。話し合いの要旨は後日ホームページにて掲載を予定しております。携帯電話等につきましては、お聞きいただくか、マナーモードにしていただくようにお願いします。協議時間につきましては指針により2時間以内となっておりますので5時半までとさせていただきます。5時半をもって話し合いを終了させていただくことになりますのでよろしくお願いします。発言回答につきましては着席でとさせていただきます。それではまず教育委員会からの出席者の自己紹介をさせていただきます。教育委員会指導部中学校教育担当の中西正明と申します。よろしくお願いします。今日の、2団体連盟のこの場の、司会進行を窓口として担当します。笠原先生です。よろしくお願いします。あとはもう自己紹介はいい。はい。はい、それではもう質疑応答に入らせていただきますので、はい、よろしくお願いします。どっちか、こっちからでいいですか。あ、どうぞ。はい。3月6日付で文書回答をいただいてます。その質問と回答を、読み上げたりというのはもうお互いに時間のくらいなので置いておきます。でこの6日付の回答に対しては非常に我々としては不満不十分ダメだという評価を持っていることはすでに事前に口頭では伝えました。で、内容は従来から市教委が文書にしている内容と同じだし、で我々が今回出した質問については質問そのものに答えていない部分も多々あるというふうに思っています。でそういう意味で、3月8日付、昨日ですけれども直前でしたけれども、今日この場で冒頭に口頭でいいから詳しく説明してほしいという趣旨で、今日の協議に向けた質問というのを重ねて文書で出しています。でそれは公式に受け取ってもらっているので、今日この場でまずその8日付のやり取りから入りたいと思います。で最初に確認の意味でこちらの8日付の1、2、3を読み上げさせてもらいます。でその上で、口頭で昨日今日の1日ですけど準備いただいた限りでそちらの方から1、2、3と合わせて3つ続けて、8日付に対する説明、回答を先にいただいて、そこまでやり取りした上で、3つを別々に区切ってやり取り進行に入るというふうに思います。それはよろしいでしょうか。それと言わずのならですけど、やっぱり非常にこの内容不十分なんですが、この内容では6日付の、ね、元回答ですけれども、ただやっぱりいろんな論議はしてはるというふうに聞いてるので、その論議の経過、文書としてはまだ従来通りで変わっていないというふうに聞いてますので、やっぱりどんな論議をしてきはったのか、あるいはどんなことが課題だというふうに思ってはるのか、それは今後のことにもつながることだから、今日の6日付の文書がこれやとしても今後に向けて、さらにこの点が課題やと思っている。でこういう論理は途中なら途中ですという具体的なこの文書 の, 前にあることをできるので今日は聞かせてほしい。
でそれがやっぱり今後の現場で子どもたちに生かしていく一番大事なことだと思っているので、今日が終わりというふうに思っていませんので、ぜひそういう趣旨で2時間、ゆっくりやり取りしたいなというふうに思っています。じゃあよろしくお願いします。で先に、4日付の機能の方、最初の4行はもう省きます。括弧1、6日付の質問1は、歴史的事象一般についてではなく、君が代の歌詞の意味に関わる児童生徒の理解についての質問でした。社会科の学習指導要領には、君が代の歌詞の意味について指導すべきという項目がないので、学習指導要領にのっとって適切に指導という回答は、君が代の歌詞の意味については指導しないことを示していると理解しますが、それでいいでしょうか。質問は、児童生徒の多くが君が代の歌詞の意味を知らないという状況をどう考えるかということでしたが、この回答は、児童生徒の多くが君が代の歌詞の意味を知らなくても問題ないとの回答であると理解していいですか。ちょっとさっき言い間違えました。括弧1の冒頭の質問1というのは6日付ではないですね。そのもっと前に我々が出した質問書ですから、日付はもっと前です。回答が6日付です。それから次、括弧2です。同じく質問2についての回答は、学習指導要領の音楽社会特別活動の規定を示し、学習指導要領にのっとり、各学校において適切な教育課程を編成することが大切とするもので、質問への回答になっていません。君が代聖書が思想良心の自由に関わる問題となるのは、かつて君が代は神聖にして犯すべからざる存在、現人神である天皇の治世の永遠を願う歌として、臣民、小国民に聖書をさせ、天皇のために命を捨てさせる教育の重要な要素であったという歴史的事実が存在するからです。この事実を踏まえて伝えた上で、現在の政府解釈を伝えることが必要なのではないでしょうか。学習指導要領の規定はその上での指導に関わることではないかと考えます。括弧3、質問3に対する回答の中に、教育委員会といたしましては、歌詞の意味を示す立場にありませんという表現がありますが、ありえない間違った立場表現です。1999年9月17日付で、文部科学省初等中等教育局長名で、学校における国旗及び国家に関する指導について通知が出され、今後の学校における国旗及び国家に関する指導の参考として、関係資料が各教育委員会に送られ、国旗国家法制定時の君が代の歌詞の政府解釈が示されています。それを踏まえてどう指導するかの責任が大阪市教育委員会にあることは明白だと考えます。質問3にある私たちが提起した児童生徒に説明すべき事項について、再度見解を求めます。以上です。一応3点合わせて説明回答よろしくお願いします。はい、まず、括弧1番でございます。質問の内容が、君が代の歌詞の意味を知らないと認識しという学校現場の現状についての認識をまず問われているものというふうに思います。これにつきましては、まず、指導部の方として、正直申しまして、どこまで理解がされているかという調査というものを今までしたことがございません。ですので、これはもう本当に個人個人の指導部のこの国旗国家を考えるメンバーの個人個人の状況、あるいは若干その現場に問い合わせた中での現状を勘案するといいますか、話し合う材料という形で話し合うしかなかったでございます。その中で、歌詞の内容を全く知らないのかというところまでではないに違うかと
というような意見司会になります。がただいまから民生保険委員会が再開されます。委員なる民会系理事者は7回財産委員会室にご参照願います。もう全く知らないということではやっぱりちょっとないん違うかというような、話が体制を占めまして、ただ確かに、知らない子もおるなというようなところでございました。ただ、歌詞の意味についてはしっかりそれは、何らかの形で、まあ、特に社会科あるいは音楽科等で、それは教えていかなあかんということは、誰もが言っております。で、私もそういうふうには認識しておりますので、そういう意味で歴史的な事象等について、この等の中に歌詞の意味も含ませていただきまして、主に社会科というふうに挙げさせていただきましたけれども、そこで取り扱うものをしっかり教えていくというふうに、当然、この、じゃあ何時間使ってどこでどういうふうに教えていくのかにつきましてはそれはもう各現場に任せるしかないんですけれども、とにかくしっかりその教えていかなければいけないという認識はそういう認識でございます。ですのでお問い合わせにあります君がの歌詞の意味については指導しないことを示しているという理解しますがそれでいいでしょうかという問いに対してはいやそうではなくてそれはしっかり教えていかなというふうにこちらも認識をしております。で、ただそのもしこの学校現場の児童生徒が大多数がもう全然歌詞の意味を知らないということであればそれはもう指導部としてもそれは問題だというふうには認識をしております。1番目につきましては以上でございます。括弧2番目につきましてですけれども、これにつきましては各指導要領の文言を挙げさせていただきまして、当然その君が代斉唱ということが児童生徒にとって思想良心の自由に関わる問題であるというふうにはこちらは認識をしております。でただその君が代の、国家ということについての行事等における取り扱いにつきましてはその場その場のところがございますので一概には言えないというところもあるかと思いますが、その君が代の歌詞の扱いや編成について丁寧に説明する必要があると考えますがどうですかという認識は、それは先ほど申しました通りその歴史的事象につきましてあるいはその時その時の取り扱いの変遷歌詞の意味につきましてはそれぞれの教科において適切に教えていかなければいけないという認識にはなっております。それからいろんな歴史的事実が存在するわけでありますけれども、その事実を踏まえた上で現在の政府解釈を伝えることが必要なのではないでしょうかということにつきましても、これにつきましても社会科等を通じましてそれは現在の政府解釈もこれは子どもたちの発達段階に応じてということでございますけれども、教えていかなければいけないというふうに認識をしております。ただ先ほど申しました通りどこの場面でどういうふうにということにつきましては学校現場で現状を見ていただく中で学校で決めていただくという学校の裁量というふうにこちら側は考えております。括弧2につきましては以上です。括弧3につきましては教育委員会といたしましては歌詞の意味を示す立場にありませんと答えさせていただいたのは、その政府の今解釈をしている中でいやそうではなくてこう教育としてはこういうふうに思いますというそういう見解を示すという立場にはないという意味でございます。ですので先ほど申しました通り現在の政府の解釈これにつきましてはここに、
示していただいた1999年の通知も踏まえまして、そこはあの市の教育委員会といたしましてはしっかり受け止めて、それをもとに今度はどう指導していくのかということをやはり考えていかなければいけないというふうに考えております。そこであの、まあ、どう指導するかの責任が大阪市教委にあることは明白だと考えますという、まあ、ご質問をいただいておるわけですけれども、この部分にしましては今後そのじゃあ例えば市教委としての何かその国旗国家に対してのモデル指導モデルですとか指導案ですとか、そういうものをまあ作っていこう、あるいはあの検討していこうという具体的な話し合いにはまだなっておりません。だけどもこれにつきましては各その都道府県どういうふうにしてはるのかというような情報もまあ今後あの調べながら、うちのそのチームの中でどういうふうにしていくのかというのは検討していかなあかんなという声は上がっておりますので、まあ、今後またあの話し合いを続けていければというふうに考えております。以上でございます。もちろんあのお互いに分かっていることですけど、これ 1,2,3 全部重なってつながっていくるんですけども、まあ、冒頭で言ったら一応あの3つ分けて確認した方が話が進むと思うので、はい、でちょっと順番あえて3番からさっきやったんですけど、3番1番2番という順番であの区切って進めたいと思います、ね、でまず括弧3です。でこれについてあのこちらの松田の方からちょっとあの質問を重ねますね。あの今の回答ということは要するに政府見解、1999年9月の17日の、通知ということは、まあ、こう指導する上での、要するに今でもそれが破棄されたわけじゃなくて、じゃそれを元にしてということであるということなんですね。これはあのもう、まあ、正直申し上げて19年、18年前のものになりますけれども、そこから以降ですね、改定ですとか変更ですとかっていうのを、まあ、こちらが把握している中ではありませんので、はい、ですのでそれはまだ生きているという認識です。で要するにその通知はそこでこ、まあ、国旗国家法ができるにあたっていろいろ国会でもやり取りがあり、そういう歌詞をどういうふうに解釈するのかとか、あるいは、まあ、そういういろんな指導にあたってのですね、あのそこで確認をしたようなことがまとめられているわけですから、それはだから教育委員会に来ただけじゃなくって、最終的には子どもたちに学校としてそういうふうな指導をするときに生かされなくちゃいけないということだと思うんですが、この間あのじゃあそういうふうなどういうふうに指導すべきだという通知を教育市教委の責任としてそれを受けてですね、学校に示したのですかというのを情報公開を公文書公開したんですけれども、そういう文書は作成しておりませんということでした。で、研修会、今いっぱい研修会あってますけれども、あの私の同僚の職員の人にですね、聞いて回ってもですね、この君が代をどういうふうに指導すべきだとか、あるいは見解がどうだと、そういうふうな研修会は一度も受けたことがないですというのはほとんど全員そうでした。要するにそういう企画はしてない。そしたら学校にそれ伝わってきて、そういう通知が来てですね、今後こういうふうな見解、こういうふうな中身で写真等について指導してください、参考に用意しますよと受けてですね、何にも学校現場には起こってなかったら、今子どもたちの問題をちょっと言ってますけれども、教職員自身がこの政府見解すら知らない、ほとんど知らないままであるという状況であるですだと思うんですが、その辺についての認識は皆さんどうなんでしょうか。さっき子どもたちの現状について、いやみんな知らないわけじゃないじゃないかというふうなこと言われてましたが、じゃあそのそう言われているあの指導部の方ももともと現場にいらっしゃった方多いと思うので、
自分たち自身も教育委員会からも研修会でもどこでもそういうふうなことを正式に受けたことない、まあ、もうちょっと長い人だったらその時に国会審議はどうだったかなってマスコミ報道でちょっと知りましたという人がいるかもしれませんが、そういう現状であるわけです。 それをいや、そういうふうな認識、教職員自身がこの政府見解すら知らないっていう、分かってないという現状というふうに私は思ってるんですが、その辺の認識はどうなんでしょうか。ちょっと一問一答でやりたいんで、はい、どうしよう。それもちょっと申し訳ないですが、調査をしたことも分かりませんので、はっきりしたことは申し上げられないですが、まあ社会科の教員でしたら当然知っておいてしかるべきかなというふうには思うんですけれども、まあ、それもその、はい、調査をしたわけではないし、社会科の教員にしても、はい、手引きになる学習指導要領であるとか解説書であるとかその他どこを見てもです、公式に文科省教育委員会ルートで降りてきたり、そこで読むべきものとされているものの中に君が代について、君が代はどういうふうな扱い権限の中で今は政府はどういうふうな理解としてこうやっていくかというようなことがこの文書にあるというのはあるんですか。何にもないと思うんですよ。社会科の教員であろうと他の教員であろうと、そういうことについて関心はある人は多いと思いますけど、そうこの文書にこう書いてある、だからこういうふうに基づいて指導するんだというような文書は一切ないです。ちょっと皆さん、一問一答でやりたいんで、今この論点に関わってやったらどんどん発言してもらっていいです。はい。できるだけ論点だけ合わせてもらったら、ご自由に手上げて発言してください。申し訳ない。今のその読むべきものの中に何もないという、うん、社会科関係のね、社会関係、あるいは他の教員、うん、他の教科の先生方にとってもということなんですが、うん、そこも私たちその、まあ、正直申しまして全部の資料を見たことがありませんので、ちょっとあるのかないのかということ自体もちょっとここではお答えできないです。でもね、メガリスさんも現場からで社会科でしょ、はい、ね、はい、前に聞いた社会科現場、はい、専門これで、ね、特に、まあ、他の教科も音楽やいろいろあるけど特に社会科まず取り上げるとしたら、その君が代についての指導要領の記述はあります？内容とかですか？いやいや、君が代の一言でもいいわ。国家とか君が代、国家は日本の国家、国家を、国家だけが、だから、ね、そういうふう、ここ社会においては国家及び国家の意義並びにそれらを相互に尊重することが国際的な儀礼であることを理解させ、それらを尊重する態度を育てるように配慮することというふうにあるんですね。これだけ。それは国家一般よ。アメリカとかイギリスが含めて一般国の国家を持ってるわけ。そのうちの一つとして日本のもっていうことで、日本の日照期、日の丸、あるいは君が代ということに関わっての社会科の学習指導要領の記述はないですよ。ここは多分学習指導要領にあるやつを音楽、社会、特別活動あるところ全部抜いてあると思うんですよ。これだけしかないわけですよ。国旗、国家なんです。国旗、日照期、国家、君が代はどういうものであるとかどう指導するっていうことについては、うん、一切どこにも記述は少なくとも指導要領にないですよね。ないんです。だから指導要領にないから、そのいわゆる日本に特定した君が代を来てコメントが指導要領にないから、当然検定とあらゆる社会科の教科書にも一切ないわけですよ。君が代です。君が代です。例えば現在のね、戦後の日本国憲法の象徴天皇制の下での現在の君が代の解釈、つまり1999年 の国会を踏まえた、国会の法律を踏まえた文部科学省の通知の内容、つまり、天皇に象徴される日本国の聖長い繁栄を願うかなんだみたいな解釈も一切指導要領にないわけだから、いや、こういうのでは出てる。
公民の教科書にはあります。公民の指導要領にあります。公民に。いや指導要領の中には、君が代とか、日の丸とか、そういう言葉は出てくるんですね。じゃあ、国旗と国家に。教科書に、公民の教科書については、会社によっては、君が代、天皇という具体に触れてるんですね。一緒はやっぱ触れてる。天皇は触れてない。要するに、我が県ね、音楽の教科書で言って、音楽の教科書で、はい、じゃあ音楽の教科書、ここに、コピーがあるんです。コピー、コピー。音楽の教科書、ここにちょっとありますけれども、はい、音楽の教科書には一応ね、それを指導することになってるから、何にも触れないわけはいけないので、そこに、音楽の教科書について説明が載っていますが、ちょっともう一回読んでみると、読みます。国家君が代はさざれ石、かっこ細かな石が集まって、岩をかっこ大きな岩となり、それが苔で覆われてしまうほどのとても長い年月に例えて、日本の繁栄と平和が末永く続くことを祈った歌です。というふうになってるんですね。だから、これ一応政府見解をここに載せてるんだっていうことなんですよ。これはね、嘘だと思うんですよ。どこが嘘か。祈った歌ですと言ってるところ。いつからそうだったんですかと言ったら、これは1999年の国旗国家法ができるときに、こういうふうに解釈しましょう、現憲法下ではこう解釈しましょうというふうに言った政府見解だ。祈った歌ですじゃない。その時そういうふうに言われた、言われてそういうふうにしましょうと呼びかけられたものなんです。それまではどうだったのか。これ違うじゃないですか。隠してる。嘘を教えてる。そういうことが公然と鳴らされているので、しかもこれは君が代というのがなぜ日本の平和、要するに日本というね、君が代、これ、この歌詞は後の千代に八千代に千年も万年、8000年も小さな石が大きな岩になって苔が生えてくるまで永遠にというのは誰が見てもそうなんですけども、君が代というのはこれは日本の国ということにしてるわけですよ。日本は。なんで君が代が日本なのかということについての説明が一切ないんですよ。君は、今憲法に規定された象徴天皇である。世は国の意味で解釈して、だから君が代というのを我が国というふうに、日本の国というふうにしましょうということの説明は全くないんです。だから一切残らないんですよね。仮に教科書書いてあっても、じゃあ君が代ってどんな歌って聞かれたときに、歌詞と結びついてわからないからほとんど。で、君が代の君は何を指していますかというアンケート、子供たちにやると、ちょっと言ったよ。ちょっとカッコ1の回答、冒頭、口頭回答に戻ってしまうんだけど、ぐちゃぐちゃになるのを覚悟で言いますけどね、そこの現状認識はもう全然違いますよ。だから、中学生、高校生だけではないです。もう成人して20代、30代の方々も含めて社会人、大多数の方々が、小中学校、高校で教えられなかったから知らされてないから、君が代は天皇だ、君が天皇だということを40代で知らん人いますよ。国家だからという認識しか持ってない、そういう市民が多い。まして、今の現場の小学校、中学校、高校の生徒たち、教えられないからもちろん知らないし。僕らそれなりに市民団体でいろいろ街頭でアンケートしたり、職場関係もいろいろやったり、それなりにでかい数じゃないけど集めて、どこで取ってもどこで集めてもほぼ一緒です。たまに知ってる子がいる、そういう状態です。だからそこの現状ってまず教育者なりにきちっとほんまにまず掴むこと抜きに、なんか市教育の指導方針作らなあかんとか、なんかそんな大前提の問題がまずね違ってると。で、子供らに聞いてどういうかっていうと、まあ、あなた、僕の君とか、恋愛対象の好きな相手とか、君、それぞれ勝手に書
解釈しています。でこの間中学校の校門前で下校のビラ配ってて、ちょっと5、6分と上がった子がゆっくり話聞いてるような聞いた、その子はもう僕の経験で初めての回答をしました。もう考えて知らないって言うから、何やと思うって言ったら、戦争で死んだ人のことって言う。そんな中二の女の子もった。それはその子が勝手に考えてどこでインプットしたか知らんけどね、うん、それは決してそのいわゆる天皇制みたいな意味じゃなくて、もっといろんなところでどっかで情報がそれとつながってるのが分かるんです、うん、例えば戦没者追悼式8月15日テレビで放映しませんか、君が流すやん、正常するやん、そんなのインプットされてるのが分かるんです。いやいや君は戦争で死んだ戦死者のこと違うよって言うて、ビラ読んでねって言ってそんな状態ですよ。だから教育委員会の中とか学校で現場に関心があるからこそこうやって話ができるんだけど、そこはもうとんでもないことね。でしかもそれを今あの政治論議になるけれども、文部科学省も含めて絶対に是正しようとしない。とにかく国家だから大声でみんなで立てっていう一本でやってるわけだから、ちっともそれは是正されてないんです。ちょっといいですか。はい、どうぞ。今のお答えでは他氏の意味を示す立場にはありませんという、あのそういうあの認識しているという意味ですと。で一方でどうしてをするかについては、国旗国家の改革指導についてはこれから検討していかなければならないと、あの危ないことになっていると、これ結構難しいんですよ。一方で今あの言われたように、あの私も教師じゃないんで曖昧だったことがちょっと分かったんですけど、あの、まあ、学習指導要領を公民と今の、まあ、音楽が一番具体的な協力なんだみたいに思われるんですけど、まあ、そういうことで教える。でこの6日の質問では、君側の歴史、明治以降の国家とされてきた君が代というようなことをに触れて、君が代の歴史について質問しているけれども、あの回答としては歴史認証については主に社会科学中心として取り扱うものと認識しておる、この一行で終わっているわけですけど、あの私なんかはここが一番これから教育委員会は学校でどうするのかをが大事なところだと思うんです。文部省の見解だとか、今言ったような末永く命を奪うというふうなことで、あの虚偽のことだという話がありましたけど、そういう政府見解不十分、あるいは間違っていることを教えてもらうようでは、私も府民としては全然納得できないし、むしろそれは良くない。一番やってもらいたいことは、君がについての本当の歴史、事実を教えてもらいたいということなんですよ。だから今後検討していくという部内の、あの意義をそういうことを持ってもらっているのは非常に結構やと思うんですけれども、この歴史的事象について、ここで回答が、あの社会科の方で、あの取り扱うという側に一言で、まあ、いわば逃げられとるんですけど、この点やっぱり僕らはあのもうちょっとちゃんと聞きたいんですよ。こういう、もうあの一方でこの歴史、事実、この歴史的事実について、父親がどう考えているのか、今後これにて子供にどう教えていくというかに考えているのか、考えてないのか、それともそれは社会科の教師に言うですと言うのか、あの君らが進学の戦争のために道力操作にちょっとやったというふうに教えると、それは司教としてはけしからんということに許せへんのか、そういうことを例えばですけど、含めて知りたいですね。どう教えていくのか、歴史的事実みたいな。ちょっと司会で整理確認しますね。あの今のぜひ答えてほしいんですけど、内容としては括弧2の内容にあの入ってきてると思うんですよね。本日はそういう趣旨をね、括弧2に絡んできてるんです。それでその括弧3についてちょっと確認をしたくれて、
一旦降りて、2の方が出たので2へ変わると進むということでいいですか。1、3、いや実態についてのちょっと、うん、そうしたらちょっとあの発言順なんで一応森さん先なんでそれはやってもらう。一応ね、なぜね、カッコ3について確認、口頭確認を一つさせてほしいんですよ。それは、あの要するに、さっき大木さんも冒頭であの疑問を持って発言されたんやけども、こういう理解、確認でいいですか。要するに、カッコ3は、教育委員会といたしましては、歌詞の意味を示す立場にありませんという当初回答文書になってるんですけども、6日付。でこれは従来から言うてはったのと同じ表現やし、6日付でもそういう表現そのまま続いてるんだけども、ただ今日冒頭で今日言いはったことは、それは1999年の文部科学省通知、あの内容と同じ歌詞の内容理解でいいというのが大阪市教育委員会ですと。だからあの文部科学省の救急通知と違う別の内容で教育委員会が違う理解の案を示すつもりはありませんと、はい、そういう趣旨ですね。だからその歌詞の内容を示す義務はありませんとか責任はありませんというのはそうじゃなくて、そういう立場、文部科学省の通知に賛成して、それを受けてその内容を、文科省通知のあの内容を、救急通知の内容を大阪市教育としても歌詞の理解の現時点での見解と踏まえるという回答と聞いていいんですか。賛成するとかしないとかということではなくて、うん、文科省の通知を受けて我々は動いているという認識ですもんね。ですね、はいはい、文科省通知があると、でその内容を踏まえて大阪市教育は、例えば今後現場への課題を何かまとめられるんだったら指導方針もまとめれればって言いはったけど、そういうものすべてのベースの一つに救急通知があるっていう理解でいいですか。そうです。そうですね。その点だけはちょっと確認しておきたいと思います。はい。そしたら一応それで確認した上で、2の恩師さんの質問、歴史をどう捉えてて、どう子供に伝えるんだっていう質問が出たので、そこをまず中井さんから考えてあることを説明してもらえませんか。これ歴史の内容等につきましては、まあ、いろんなその捉え方があるんですけれども、ここにこのカッコ2番の方に、笠松さんが示していただいた通り、そのかつて君の世が神聖にして犯すべからざる存在、荒人神である天皇の知性の永遠を願う歌として、臣民小国民に聖書をさせ、天皇のために命を捨てさせる教育の重要な要素であったという歴史的事実、これも存在するものと認識しております。ただそうではないというする説もございますので、それはそれとしてそういう説もあるのかなというふうな認識もございます。ですのでこのいわゆる天皇のために命を捨てさせる教育の重要な要素であったという歴史的事実の存在というのは、これは確かにあるということで判断しておりますので、それはそれとして歴史的事実事象として何らかの形で何らかの時間に教えていかなあかんことだと思っています。いろんな意見が異なった違う意見があると、そのうちの一つとしてそういう意見もあるではなくて、意見はいろいろ分かれている、多数意見少数意見いろいろある、ただその中で、ここに書かれているような、今中井さんも言い張ったようなその戦前 の天皇の知性運動の内容というのは歴史的事実として大阪市教育も認識していると、で歴史的事実として何らかの形で 教材化して子どもに指導すべき教育内容だということでいいですか。もう一回そこを中井さんの言葉で本当に語り出してもらったら確認しますけど、要するにこのいわゆる天皇のために命を捨てさせる教育の重要な要素であったという歴史的事実、
この見解もこれは存在しているというのは私は認識しております。ただそうではない、先ほど申しましたそうではないというその見解もあるということも、例えばそれをもう少し具体的にそうではない見解というのはどういう見解ですか。別に天皇のために命を捨てさせるということではないです、うん、ちょっとそんな見解は聞いたことないです。むしろ天皇のために命を捨てさせてなんで悪いねんと、それが人間の道だ。そういう見解はありますよね。そういう見解もあります。それもその方たちのありますよね、意見があります、うん、そういうそのこっちっていう前に、むしろそういうことのためにこの歌は作られたわけじゃないんだっていうふうに言い張る人もいます。それは別にそんなこと言ってるんじゃなくて、はい、今歴史的事実の問題で、はいはい、ですので、はいはい、その一つずつのその歴史的事実についてはそれは教えていかなあかんっていうのは私は思っております。松田さんが言いかけたんだけど、その明治のスタートして君が代が制定されたり使われ始めたその時と、それからもっと時代が進んで昭和で言ったら15年、20年という時代と違うと思うんですよ。そこをぐちゃぐちゃに戦前圧力したくくりや言うたんでは、やっぱり歴史的事実連れてくるんだよね。だからあくまでもここで書いてるのは敗戦に至る15年戦争の時代ですよ。その時代に公民化教育として学校教育が国民学校で公民化教育としてという時代にはっきりこういう事実があったというのは、その時代の歴史的事実として重要だと指摘してから、それが明治からどうつながったかな、それはまた別の問題があるんですけども、制定の問題じゃなくて戦時体制の問題としてここは書いてある。それはそうじゃないと、戦争に君が代はそんな悪い役割なんかしてない、君が代なんか役に立たなかった関係なかった自分は聞いたことないです。それでなんで悪いねんという評価の問題ですよ、書いてある。だからあくまでもその時代の君が代としては、ここに書いているような天皇のために命を捨てさせる教育の重要な要素であったというのは歴史的事実やと、評価はともかく賛成反対はともかく歴史的事実やということは司教委として確認してあります。この事実の確認の、まあ、裏付けを取っているのかということですか。それはまあ指導要領を踏まえて教育やるわけやから、そういう大阪市教育の公教育の見解としてそれは歴史的事実であったし、まあ、正直なんですよ、そのチームの中で研究をしようということで、うん、そこまでの深い研究というのは行っておりません、うん、はい、まだ論議はできていない。そこまでの深い論議はまだ正直できておりません、申し訳ないです。今発言したいんですけど、そうではない意見というのもあるし、それがあると分かりますよ、私はこれなりに。でただ、こういう私、我々が言う歴史事実があるという概念を認識している。で、教育の場でもそれは、いろんな方法を教えていかなければならないという趣旨のことだと思うんですけれども、もう一回、今、春野さんが言われたことに対するお答えとしたら、それは、チームとしてこれから検討課題であるという具合に取ればいいのか、それとももう一度言いますけど、指導員としてそういう基本的姿勢であるという具合に取ればいいのか、あるいは中西さん個人の意見を述べられたのか、その辺ちょっともうある程度聞かせてもらえますか。これはチームとして今後検討していかなあかんという声が上がっておりますので、それはチームとして、まあもう正直申しました、3月年度が終わってしまうわけですけれども、次年度にも引き継ぎをしっかりしていきたいと考えております。ちょっと先ほど答えしたいと思いますけど、さっき子供の指導課題であると、指導していかなければならない課題やっていますよ、発言されたからね、それはかなり大事なことやと思って聞いてたんですけど、はい、それはそのとおりです、うん、ですね、そこに向けて当然我々も研究をし、何らかの検討を重ねていきながらとしたらね、
それ子どもたちに教えなあかん課題である、課題として今後具体的にどうするかっていうのを研究せなあかん課題であると言い張るんだったらね、それはもう確認なんだったら、その前提はその内容が事実であるかどうかということです。で、事実でないことを教えるべき課題であるって言うたらそれはいかんから、逆にその事実やから何でもかんでも全部素材として盛り込めばいいんだ、それは違うね。やっぱ教材として適切な必要な重要なものをピックアップして組み立てていくっていうのは授業学校の授業だから、そういう研究をされたら課題であるっていうことは分かるんだけど、その前提は事実であるということです。事実であるかどうか見解を持ってないのにそれは教える研究に入らなきゃいけませんというのはありえないでしょ。だからそういう15年先生の時代に、ここに書いてるような君が代がそういう重要な要素の一つであったという歴史的事実、それはどう教えるかは今後の課題だとしても歴史的事実として認識しているということは間違いないんですか。それは事実としてあったということは、それはあったと思います、うん、いうことですね、はい、だから指導課題の検討に入るわけですよ。事実か嘘か分からんことを指導課題の検討に入れるわけ、まあ、嘘ではありますね。いいですか。この点でもうちょっと他の方もあれば言ってください。どうぞ。まあ、検討課題ということですけれども、今の市教委の立場ということをもうちょっとこう認識していただきたいんですけれども、学校現場からしたらですね、とにかくしっかり歌わせろという指示をしているわけです。だったらどうなるか。音楽の教員はしっかり歌わせなくちゃいけないわけですけど、じゃあどう、なんか説明しなくちゃいけないじゃない。どういう説明がされているかというと、国旗、まあ、指導要領に書いてあるように国旗国歌は大変大事だと、お互いの今後の国際的経営とかいろんな面で非常に大事だ、日本の国歌は君が代です、だから君が代をしっかり歌いましょうしか言わないんですよ。それ以上言うものがない。どういうふうなものとしてこれはどういうものでだからこうなんだということを言うべきものは教えられてもいないし、こういうふうにしなさいっていうのもないけど、とにかくしっかり歌わせろっていうことだけは指示として出してる。だから学校現場の教員はもうそれしかないから、これはほんまに今の森友学園この教育直後全部も言わせてるわけですよね。君がも歌わせてるけど、この内容がどういう意味かっていうことをほとんど教えられてないと思うし、あれは理解せずに言ってるわけです。子供たちも同じなんですよ、今。同じことを市教委がやってるんですよ。意味は知らないけど、しっかり歌え。ということを、同じ教育を今、これを通してやってる。そういう自分たち、市教委が今やってることの意味はそういうことなんだということを、ちょっと自覚していただいて、やるべきだと思うんですね。で、僕はやっぱり、なんでそういうふうな指示があったのに、指示中、通知があったのに、それを一切下ろしてないのか、ここがやっぱり一番問題だと思うんですね。文科省通知の中身は、要するにそういうことは、今こういうふうな意味で、要するに天皇は今、憲法に付けられた、君は憲法に付けられた天皇のことであって、近代を我が国と理解して、繁栄と平和を願うかという形でこれは理解するんですということは言おうと思えば言えるんですよ。あるんだから。じゃあこういうふうに言ってくださいと言ったら言えるんですよ。でもそれをやらなかったのはなぜか。送ってるからそうされてるんですか。でも一切その後、これだけ君が代を全てのところで歌わせましょうとか今までずっとやってきた中で、君が代の歌詞はこうだ、こういうふうに指導しなさいと一切一言も文書にもしてないし、研修でもやってないし、とにかく歌わせろしか言わなかった。あの見解すらそこでもう一度こういうものですよ、こういうふうに指導しなさいということすら言ってないんです。なぜかというと、
それは今の現憲法効果ではと言ったら、かつてはって言わなくちゃいけないじゃないですか。かつてはこうだ。今、笠松さんは非常に極端に現れたのは、その15年戦争の最後の方だと言われてましたけど、これが君が代を国家として、まあ、要するにそういうふうな位置づけをした時からですね、天皇の御代万歳ですよ。天皇陛下の御代。御代はこれは王様になる世の中、御代だというふうに、知性だというふうに後の方では解釈されてますけど、最初からまあそういうものだというふうに位置づけられて、で、教育が戦前の教育のポイントは、とにかく教育直後、天皇が示したこの教育直後と、で、それをそういう天朝説と紀元説と1月1日の、三大説というところで学校に集めて、教育直後の王読とこの君がよとその年の歌を歌う、これを一番位置づけた。でその時それをもう学校儀式の標準形として全国にやって、それが一番背骨だったっていうのはもうその前から明らかだ。天皇のためのに臣民である尽くすんだ、その位置づけのもとにこの君がよがある。それはずっと前からこの明治の時代以降の君がよの位置づけはもうそうだ。それを徹底していって、まあ、最終的にはあそこまで行ったということだと思うんですね。で、要するにそうだったということを言いたくないがために今の意味すら教え、要するに学校現場に伝えなかったというのが僕は実態じゃないかな。やっぱり今のことをちゃんと伝えようと思ったら、かつてのことも事実としては伝える、その上で判断するのは一人一人ですよというふうに言うのが当然だというふうに。ちょっとあの何遍もしゃべですね。一つだけ僕はあの発言訂正させながら、今松永さんに指摘されて、それはその通りです。だからあの君が代が国家として扱われて明治直後に動き出した時から、それは天皇のためにというのが明快ですよね。だからそれが極端にどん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 進化して減価していって15年戦争に至ったということだけども、本日は一緒でしょう。だから中西さんが最初、君がそんな歌じゃないよと、もっと違う解釈の人を見てるよって言われたんで、僕が反応してしまったんだけども、それは明治初期に君がを国家として扱う以前のね、君がは山ほど多様な解釈があってっていうのは、そんな論はあります。それはそうです。だけど、明治で国家として位置づけた時からは、それはもう明確にイコールというものですよ。そこはちょっと僕、曖昧な言い方したから修正します。でそこはぜひ中にそういう認識で社会は持ってほしいなと思います。多分ずれてるんですよ。だから、よう言われるのは、その今回以前は君が代は天皇のことちゃうかったよと。その意見はそりゃそうです。江戸時代とかね、古い時代で言えばそりゃそうです。で、あとね、ちょっと話を進めますが、括弧に2関わって今論議してるんですが、例えばね、毎年、今年もまた1月末にあの去年、教育庁通知が出たわけでしょ。で、あの内容に明快にその事前に歌えるように指導しとくことという趣旨が書かれてますよね。本番で歌いなさい、子供に歌わしましょうだけなんで、子供が歌えるように学習指導しとくということが書かれてますよ。それから本番はいわゆるカセットテープはダメだと、CD はダメだと。ピアノの生伴奏か、ブラバンがあるところはブラバンの生というふうに明記されてますよね。でこれはもう大阪市教委のもう飛び出しているところで、他はあの大阪府含めてこんなはありません。で大阪市教委がそこまでやってる中で、一方で松尾さんがさっき指摘したように、じゃあその大声で歌えっていう歌詞の中身が、例えば99年の文科省通知なんだということを添付文書で出したらよかった、ね、それを添付文書でしていれば多少は理解するかもしれない。そういうことも一切してないでしょ。だから99年通知を教職員やったら知ってるはずですっていうふうに中西さんさっき冒頭で言ったけど、それはありえないです。もうほとんどの教職員99年通知知りません。僕も元現職やったから、小学校教員で現職の時にここの情報でしか知らない。学校の校長ルートの教育や行政ルートの情報で99年通知なんか聞いたことないです。
ちょっと括弧2に進んでて今論議してるんですが、何か2に関わって要求な質問があれば。添付すべきだ、そういう内容をね、しっかりね、現場に下ろすべきだっていう意見が出たんですけど、それについて何もおっしゃってくださってないんだけども、いかがですか、ご意見聞きたいです。この教育庁通知につきましては、まあ、昨年度と変わりがないものになっております。ただ、式典においては、やはり、子どもたちについては、しっかり 歌うように指導するということは、教育課題になりますので、そこはしっかりやってくださいというふうに言うしかないのかなという議論で、別は、まあ、いろいろちょっと変えようという意見もあったんですけれども、最終、やっぱりこういう言い方になるのかなというところで、コロナ禍になったという経緯で。でも現場はね、その内容、十何年も前の、ね、内容をね、知ってる人って、認識してる人ってね、若い世代の人が先生知らない、ね。で、絶対に何気ないのを 強制するものではないっていうね、大決議についてる、そういうことを現場の先生に知ってもらおうっていうのはね、とてもその政府見解の、と政府見解というか文科省通知の立場ですっておっしゃってるんだったら、そこをちゃんと最低ですよ、指導する先生たちに伝えるべきだと私は思います。ものすごく無責任だと思います。しっかり歌えだけを伝えるっていうのはどうなんでしょう。そこの感覚は私はちょっと理解できません。どうです。例えばもう直来年の、ね、通知をね、また同じことを出すとしたらね、私たちがこんだけ言っても同じこと出しますけどね、来年はこれつけますって今そういうふうにこう教えてこう考えてますって言ってくださったらね、ちょっと一歩進んだかなって思いますけども、だって当然でしょ、そういうふうにおっしゃってるんだもん、今までの通りの中で。いかがですか。そこはね、私の口からじゃあそういうふうにしますとはちょっと言えないです、うん、ぜひ提案して検討していただきたい。はい、ただもう持って帰らせてもらいます、はい、でも意義あることと思いませんか。別に、まあ、個人的な結果であるかもしれませんけれどね。はい、先ほどね、2番の回答でね、すごく聖書は児童の思想、心情に関わる問題であるってことを認識されてて、国家の行事とかにおける取り扱いは、まあ、様々だけれど、まあ、歴史的事実と、まあ、現在の政府解釈について教えていかないといけないという見解を述べられましたし、まあ、だけど、まあ、どの場面でどのようにするかは、やっぱり、それはもちろん現場の学校の裁量というか、先生方でこう検討してやるべきだということからすればね、まあ、当然それ の資料というか、そういうことでちゃんと伝えていくというかね、ということが必要だと思うんですけれど、まあ、好ましいことではないでしょうか。うなずいてはるので、持って帰らせてもらいます。すごい一般的というか、やっぱりたとえその大体意味が分かっているとしても、思いはったとしても、やっぱり指導するんだったら、まあこういう気持ちで最初作られたとされているとかで、今までこんなんで、こういう歌だから皆さん歌いましょうというのが普通の指導の仕方だと私は思うんです。それがただただ大きく歌いましょうと言ったら、まあ、こんなにちゃうんですけど、それこそ教育直後をみんなで大きい声で、一緒はしましょう、大きい声で入れねとかね、そう取り入れとかね、ちょっとモデルが書くのでついイメージしてしまったんですけども、運動会で先生っていうようなね、ああいうふうにほんまに意味分かってんのと、まあ幼稚園児って言ったら、まあ、5、6歳ですよね、その子たちが、あんな安保法制度とか、
竹島とかそういう言葉が出てくるけども、意味分かって本当に言ってるやろかと自分たちの運動会であれなんで言わなあかんのと私は思うし、やっぱ多くの人が疑問に持ってあると思うんです。だからこそあんなに何度も何度もテレビとかでもニュースで報道されたりする。子どもに意味を教えないで、ただただみんなで揃って大きく言いましょうとか、まあ教育塾なんかもう毎朝か毎週あの集会か知らないけど、うんというのが当たり前のような状態が続いているので、その教育に対する考え方というのが、意味わからなくてもまずやれみたいな、それがずっと徹底して小学校の卒業式とか入学式でずっと続いてると、大きい声で歌うように指導しましょうって、それは一体どういう教育に対する考え方、自分の考えを他の人に伝えて できるようなアクティブラーニングとかそういうことを、まあ、念頭において教育これからも考えていきましょうとか、創造性があるそういう子どもたち人間になるように教育していきましょうとか、そういうことを、まあ、教育振興基本計画 の会作る新たに作る会なんかでも何度も出てきたと思うんです。教科書されたような名前って多面的とか多様的とかそんな言葉も出てきましたけど、それにはやっぱりいろんなこういう考え方や、いやこれに対して違うという意見もあるとか、別の立場ではこういうふうに言ってますよとか、いろんなことを言わないとやっぱり一面的とか一つのものしか知らなかったり、何も知らないけども大きい声だけ歌ったらそれでいいやみたいなことで、全くその大阪市の教育方針というのは本当にどっち向いてどこ向いて進んでるんだというふうに思うので、すごく雑多なんですけども、そのあたりをやっぱり考えていただきたい。一番中心になって中西さんが石井さんが、やっぱり窓口で今ここに来てくださってるから、やっぱり市民の、まあ、疑問というか要望というのをきちんと この回答ではもう回答とか毎年というか通知現場に通知されてるのその言葉見たら、本当になんか大阪市の教育へ、いや塚本幼稚園のあのこと、まあ、笑えないなと言ったらなんですけども、あの疑問と一緒にあの状況に対する文と一緒だと思ってしまいます。すみません、できるだけ、ね、いい感じになってコントロールしたいんで、今の、まあ、要望ですよね、要望に対して長井さん何かあればコメントいただけたら、はい、ちょっと持って帰らせていただきますね。なんとかチームの中で話をしていきたいと思います、はい、ちょっとね一つ戻りますけど、さっきね、1月末の教育省通知、去年と全く同じ、従来と同じ内容で出してる。今年は2月3日に。ごめんなさい、2月3日、はい、2月の頭。で、その経過に触れて、いろいろ変えようか、どう変えられるみたいな変えようっていう論議はしたけれども、結論は去年と一緒になりましたという言い方されてる。でね、今後に向けて、来年は今後はこう変えますとか、それはここで決定権限ないから言われへん、当たり前で持って帰りますと、課題ですから持って帰ります、預かりますと、それはそうやと思うんですよ。だけど過ぎたことは説明してもらいたいから、その今回のあの2月頭の通知に対してどんな論議があったのか、つまり変えようっていう論議はしましたって言ってから、何の論点でどの点についてこう変えられへんか、こう変えへんや、変えん方がええみたいな、どんな論議があったんだというのを全部教えてもらえないか。これはまず一番目のですね、まあ、全体を通じてこの卒業式入学式においてはやはり、まあ、指導要領にもあります通り、まあ、国旗を掲揚するとともに国家を斉唱するよう指導するものとするということなので、やはり、まずは歌えるように指導せなあかんなと、
というのが前提になっています。ただこの例えば1番目通知の1番目にありますそのピアノまたは吹奏楽による伴奏でというこの根拠って一体 何だったんだろうかという確認と、それからどうしてピアノ吹奏楽なのかというようなところ、まあ、例えばテープとかであるのかとか、あるいはその他の楽器ではダメなのかとか、あるいはその演奏なしにそのアカペラといいますか、そういうのでは分かるのかとか、そういうような議論をしました。ただこのピアノまたは吹奏楽による伴奏ということが市議会でのやり取りの中から出てきていて、で教育委員会としてもその答弁をしておるというところもございまして、で、まあ今までもそういう指示をしてきておりますので、ここほんならこれを変えるにはそれなりの根拠がやっぱりまた必要なんじゃないかというような話も出ました。で、じゃあどうしていこうかというところになりまして、まあ、例えば吹奏楽っていうのは子どもたちが、まあ、一つ、まあ、当日は校歌も演奏するでしょうし、まあ、卒業生の入退場の、BGM も吹奏楽でやるんでしたら吹奏楽がそのまま引き継いでやるでしょうし、そういう意味では吹奏楽部のその一つの発表のその場といいますかね、そういう意味もあるん違うかというような意見も出ました。まあ、そういう中で、まあ、結果的にはこの文言はやっぱり残そうというような結論になっております。でそのしっかりと国家が斉唱できるように指導するということも、これはやはり国家が歌えないというところでは、これ中学3年生の卒業式ですとか高校生の卒業式になると、それはバカなというところで、やっぱりそこまでの段階で、まあ、国家は君が代ということなんですけれども、その君が代であろうが、いや、他のものであろうが、やっぱり国家としてのそのきちんと歌えるというところはやっぱり指導せなあかんのかなというようなところで、しっかりという言葉もあり残ったというところですね。それから2番目のにつきましては、それをまあしっかり歌おうというふうに指導するわけですので、その立場による教員がまずしっかりやろうというところでこの文言になっております。3番目についてはあまりこれも条例のことから来ているところですので、まあ、正直言いましてあまり論議にはなっておりません。はい、ちょっとまあ個別に今聞いててえっと思うこともあるんだけど、それはちょっと後回しにしてね。僕ら DTAC でこれずっと要望してみたんですね。文書も出して協議も持って、でその結果が今日 の3月6日付 の当初の文書回答書ね、6日付回答書、これにもきちっと生き残っているって言われれば、再度書かれているその質問3の回答の最後のところですよね。市教委回答、6日付の市教委回答、質問3の最後、要するにやるんだけれどもしっかり歌わせるんだけれども、ただ参加できない子どもがいた場合にっていうこの3行4行、これが確認、DTAC に対して確認として今興奮者として生きてきていること、これを教育庁通知に趣旨入れてくださいっていうことが DTAC として僕らが一番要望したことなんですよ。だから教育庁通知はやめてくださいというのは前提なんだけど、どうしてもやる場合に、やめられへん場合に、やる場合にこれは市教委として決めたことなんだから、いわゆる強制はできませんし、しませんよと、
意思はっきりしてる、分かってるよ、意思分かってる子供の場合はそれは尊重しますよと、なんでかての歌えるのはなしやで、というこの司教委の文言を選んで確定しはったわけだから、このことをね、この4行あるいはこの教典が多少短く変わるとしても、ね、教育省通知に入れてくれっていうことを一番僕ら言いたかったはずなんですよ。はずっていうか言うてきたし、伝わってると思ってたんですよ。でも結局それは全く伝わってなかったわけ。その点は一切論議してないってことですか。いや、これ入れられないかということで、あの話をやり、じゃあそこをちょっと説明してください。はい、僕ら一番そこ関心持ってるところですね。ただ、その、この文面の中で、じゃあどこに入れるのかっていうのを、まあ、検討して、あるいはその、じゃあ、内容が入るところを入れて文章に変えようかというところもあったんですけれども、まあ、最終的にやっぱりちょっと通知としてはやっぱりこの形にするしかないのかなというところになりました。一応論議だけはしたけどもみたいな。それで、はい、ご要望もございましたので、なんとかこの結果はやはり伝えなあかんというようなのもございましたので、ホームページにもアップさせていただいたし、そこも見てくださいというその校長会等でのアナウンスもさせていただきました。あのね、はい、先ほどピアのブラバンの生伴奏とかね、はい、そういうのは市議会での答弁したっていう経過で実行してきたっていう10年20年の経過があるということですよね。でそれをそれはそれであの判断変えてほしいんだけど、仮に家庭としてそうやとしても、この文言を新たに付け加えることもできないという判断の理由は何なんですか。議会で論議があって、市教委も答弁して実行してきた経過と、別に直接的にそれが対立する問題ではないでしょう。やる場合に決める。あんまりそこは論議、検討はしたけどもっていう程度やね。そんなに時間かけてっていう、要するに例えばこれを議会 の, そのやってきた経過との関係でどうそこがあるのかとか、そんな検討はしてあるんだよね。まあ、当然入れる必要はないという意見もありました。指導部の中でね、指導部の中でそれは一方でこういうホームページ公開も含めてこう的な見解を出しているけれども、通知文には入れる必要がないという意見がはっきりあったと、そこは一致してないということですか。いや、それでそれでそうかというので終わってはいないんですけどね、まあ、そういう意見のやり取りもあったということは事実です。ただじゃあそれを何時間もされて議論したのかというふうに言われると、もうそれはそんなに時間かけてということではありません。まあ、ずっと言ってますけども、今までだって、まあ、子どもたちに丁寧な対応というような、この部分は、その入れる必要がないっていうのは、さっき言ったようにホームページにアップしてるとか、校長会等で、口頭で伝えてるから入れる必要がない。それと、もっと他に別のがあったんですか。例えばホームページアップしてたり、口頭で伝えても、やっぱり徹底しない場合があるじゃないですか。ちょっと校長さんとかにあったら、あんまりその、
ホームページとか見たり、その細かいところまで、してはる余裕がないんちゃうかなというような感じのお話直接させていただいたら、そういう感じの、その、があって、教育委員会から来ている分か、みたいな、ちょっといくつかに分けているから、とか言い方にして、で、それはちょっと分からないです、知らないです、みたいな雰囲気の、まあ、ちょっとまあ、それは校長さんに対して直接、教育委員会で、これは絶対読まなあかんっていうのは、それは読んであるとは思いますけれども、でもまあ、これまあ、そんなに、重視せなあかん、今即動かなあかんとか、そういうのでない限り、ちょっとまあ、さらっと流してはるっていうのが、実態違うかなと、ちょっと直接お話伺って思ったんですけど、そのホームページというか、学校間との、教育委員会とのやり取りの分で、ネットでしたっけ、私すみません、インターネット、全然やってないので。言葉が出てこなくてですけど、だからその口頭で伝えたって言ったら、口頭で伝えるのはこれのやっぱりそのブロックとか回してあったりとか場合あるでしょうしね、小学校とか家事の上で、でもしそこに参加してはるんだったりすることだってありますよね。で、校長さんが変わったりもしますよね。校長さんにも病気になりはったりとか、だからそのコンテンツにアップした口頭で伝えたっていうことがすごくはっきり言って、何の理由になるんやろと、通知で出して何で悪いんですかという、反対する理由が、まあ別の意見が市議会と違うような方針でやってるんかみたいなんで出てきたら困るからかなとか、まあ、そんなことは私が今勝手に言っただけで、わからないから教えてください。あ、教えてくださいとか、すみません、中根さんのご意見を。私の意見です、はい、ちょっと言葉挟んでますけど、その中根さん個人の意見も大事だけど、やっぱり今日代表で来たわけだから、はい、そのさっき教育委員会の指導部の中でみんなで論議した結果、この指導領事の事務を追加で入れるかどうかについては論議はしたけれども、入れなくていい、まあ、入れるのに反対だという意見の方が多かったと。だから入れないままのこういう従来通りの通知部になっているというふうに回答しはったと思うんですよ。でそれだったら、ね、なんで入れなくていいという意見が多かったの、まあ、多い少ないは置いておいてね、多かったの困るけど、不当だと思うけど、多かったと言うてはんねんから、なんでっていう理由を説明やっぱしてもらいたいんですよ。大野さんの質問と一緒やと思う。なぜ入れるまでもない、あるいは入れなくていいっていう意見が多数になったんですか。まずは、しっかりと歌えるように指導しようということだと思います。うん、はい、ちょっといいですか。どうぞ。大事な発言どうぐらいかな。どうぞ。だからそれは結局これをこの回答はこの問題を歌わせる。歌う行為っていうのは思想領主の自由に関わるんだという立場に立った回答になっていると思うんですけども、でもそれは本当の意味で教育委員会の中でですね、指導部の中でそうだというふうになってないんじゃないかと思うんです、僕は。でそれはどこに表れているかというと、いつもこの回答に出てくる学習指導要領にのっとって適切に指導という言葉です。これだけ言ってたら回答になっているかのような形で指導部全体が動いていることが問題だ。でさっきの話から明らかなように、君が代の指導、歌詞とか意味とかいうことの指導にあたっては学習指導よりも一切書いてないわけですけれども、この1999年通知では明確にそれを言ってるわけですよ。この学習指導にあたっては、学習、清少指導にあたっては
そっちがベースにならなくちゃいけないのに、そこを一切抜きにして、指導要領にのっとって適切に指導というこの言葉のもとに、具体的にそういうことをしようとしたら、それにストップをかけるということが、ずっと教育委員会やってきてですね、これで問題ないんだ。なぜかというと、教育は学習指導要領にのっとって行われるんだっていうふうに言ってるわけですよ。だから全然その1999年の国会論議でこの問題は指導要領に十分関わるから、そういう指導をしても最終的には児童生徒がどうこうするって、まあ、そういう問題なんだということは認めてるわけですね。この通知の中でも認めてるわけですよ。でもそういうことは一切指導部の中でそんなことはもう置き去りにして、学習指導にあるかないかないから、そういうふうな過去の歴史も教えなくてもいいし、今の君がえの歌詞の意味だって教えなくてもいい。要するに、君がえは国家だからしっかり歌いましょう、これだけ言ってければもうそれでいいの。問題は大きな声で歌わせるかどうか、それをやってるかどうかなんだというふうな理解になってることが根本的に問題。だからその学習指導要領にのっとって適切に指導という言葉はこれから一切やめていただきたい。それがあるために、そういうふうな大事なこちらの問題提起とかいうことが全て飛ばされて形式的な回答になってきたというふうに。残りあと30分ちょっとぐらいの想定ですので、カッコ1とカッコ2も重なってくるので、1、2、全部含めて、他質問とあれば、それを連絡していただきたいと思います。今も言いました、その位置が大事というから、しっかり歌えるようにするということが大事という意味合いですか。これ式典においてはですね。そして式典においてしっかり歌えるというのは、具体的にどんなふうな歌い方なんですか。しっかり歌えるって、もともとの経過で言うと、大きな声でっていうことが 3年続いて、その後しっかりになんか変わった。だからそうですよね、大きな声でっていうのがもともとの、だから人生だそうですよ。いや、きっちりと具体的にしっかりで、どんなふうにしっかりなんやろう、すみません、しっかり歌うと、どういうふうに、もともと大きな声でだ、いや、一番目通とかっていうことは、それが数年ずっと続いてて、で多分2、3年前ぐらい、3年ぐらい前から大きな声ではなくなって、しっかりに差し替わったんです。大きな声以外でしっかりというのはどういう要素があって歌うと思うんですか。しっかり、いやいや、ディータックが直接そのことを要望した覚えはないですね。確かに平成25年の2月21日の選手では大きな声、それは何年も続いてた。26年の2月6日の通知ではしっかりと、はい、私が引き継いでいるこのしっかりとというのは、その、まあ、声の大きさについては、それはその何言ってるか分からへんっていうようなものよりは、それはきっちりその聞いてて意味が、その歌詞が分かるというような声、だから大きいのはどれくらいが、じゃあ大きいのかっていうと、それはもうこっちでそれ、まあ、例えば何デシベルとかね、そういうの決められないって。ただそういう中で、その、まあ、例えばダラッとした感じでなんかふにゃふにゃって歌っているっていうようなところではなくて、しっかりこう、まあ、例えば気をつけをして歌う姿勢で、滑舌よくっていうことですね。そうですね、口もちゃんと動いててっていうようなところを、口元をチェックするとか、あわあわって動いてる。いや、それはだから、その個人個人によるんですけれども、なんかこう、ふにゃっとだーっとこう歌ってるっていうことではない、もうしっかりっていうところです。それをね、ですので、こういう形なんだっていうのは、
なかなかこちらで示されないんですわ。なんかしっかりというのはこれがしっかりなんですよ。そしたらそれに合わないとそれはしっかりじゃないってことになりますので。私が考えたら、先生、しっかりってどういうふうに歌うことなんですかって聞きたいんです。はい、もうまずちゃんとピシッと立ちましょう。きちんと立つ、背筋伸ばして、きちんと立つ、背筋伸ばして、っていう、顎を引いて、っていう。あるいはそういうなんか文体的な技術を調整するのは、そういうのが当たり前みたいになっていくのは良くないし、そういうのはいかんと僕は思いますよ。個人の自由ですが、効果を歌ってる間別にパラミトってもいいし、邪魔せん限りね、特に日本の教育は、軍隊的に僕ら子供の時も気をつけってこれやったけど、ああいう感じで上から見て、整然だなと思ったら、なんかそれで子供なんか団結してよく言うみたいに言うけど、それ軍隊的な規律でやっていく教育っていうのはこれやめてほしいと思います。何らかの理由でやっぱりしっかり、例えば障害のお持ちの子供さんとかね、でもその方がしっかり歌ってなくてあかんのですか？いや、それはそんなことない。しっかりという言葉にはその歌い方しか入ってないし、本当にその意味とかを教えないで、そんなしっかり歌いなさいって言葉かを強調されてたら、その通知にも書いてはねんから、それはもうやっぱり強制になるんじゃないですか。しっかり歌いということで意味を教えないでね、自発的に歌おうっていう気持ちもない、持てないというか、まあ、その話を聞いて持つかどうかはその子の自由なんだけど、せめてそのしっかり歌いって言うなら、そういう意味をなって初めてあれやし、その歌い方だけにこだわってるのもすごく変やし、言うてはの歌い方でしかない、まあ、大きくからしっかりになったのが少しマシなんかもわからないですけどね、やっぱり強制なんじゃないですか。その意味を教えずに教えるってことは、強制に なってるんじゃないですかね。それこそ先の森友じゃないですけれど、歌い方とかいうことだけにするのであれば強制になるんじゃないですか。皆さんとちょっと意見違うこともただあると思うんですけど、ちょっと異例の感覚だし、仕事は市民ジャーナリストで、いろんな新聞と問わず、ね、取材したわけですけど、ちょっとマスコミさんもともとですね、特殊指導要領というかですね、そちらの方がそこまでよくしていると思うんですけれども、法的拘束力という問題で言えば、いわゆる法律的に言えば指針程度だと言われてますよね。指針程度。で、具体的な法的拘束力はこれに違反したからといって罰を受けていないという。これにして、これに基づいてやっていきましょうという一つも、目安を、幼稚園指導要領は、もっと柔らかいですよね。目標と学習指導要領と幼稚園は、そうは言わしの要領はないです。そのことくらい、教育がプロですから、作ると。だとすると、そもそも、ここに書いてある。合理性がないんですよ、全て。科学的合理性がないんです、ね。例えば、幼稚園とこれを出しているんですけど、留学式や卒業式は学校合理性がない。留学である。変化を身につけ、現職家の精神な雰囲気の中で、私たちが変化の受け付けを行えば、社会国家など、集団する行動を受け付け、良い機会となるものです。良い機会になるからといって、なぜ国家が必要なんですか。客観的に具体的に、しかいいから。なんで今私たちの中は、夢大切に言っていたから、国家ないかもしれない。別に生きてくれなのか、結果で合理的、科学的な根拠はない。科学的な根拠はない。かつてそう思ったら、現時の自由学園は、卒業式に関しては、君が歌ってませんね。まあ、私についてはというものがありますけど、ね。で、クラブ活動の発表会になれ、ね。もう一つ、ルミネルとして、思い出を作って書いてられる。ここが2杯、まあ、こいつどれにしとみないのか、1杯の方がとるね。日本で前に日本で座ったら、この前に座ったら、同じように、愛国心と同じように、
お前に対する敬愛心を自然の人間の感情やからね。わざわざ学校で強制的に大きな声で歌うなんて、僕は障害者ですから、足だけじゃないですか、言葉の神経障害者なんでしょうか。で、現にその子のためにあるダウン症の子供のために傷することをしたらそこが倒れたらあかんがらいうことで傷しなかったら先生が処分受けてますよね。その事例はしてますよね。障害者差別してますよね。愛好者分説から取る前に障害者差別してます。2つ目、これ本当にあった話で、どこにあったか、多分こちらよく出てみます。君が倫理の問題ですね。君が恋の歌で教えたのか、音楽の歌で教えたのか、知らないか。君が恋の歌だという教えたのか、言ってくれる。生徒はそれは違うよ。天皇は来賛の歌だよ、ね。生徒の歌を教えた、生徒の歌、生徒の無理になった恋の歌だって言ったら、言ってこんな歌ってのか。どこの詩でどこだったか、上にありましたね。それから、保守であれば、神聖右翼と言うんですよね。ガラクト右翼は別にして。例えば、石原慎太郎とかいうのも、これは国家に強いわけではないという意見が、保守の側からも強く出てます。天皇なら、国家は別に作るべきだという意見だって出てます。だから、意味を教えない。文科省は、民意にも気を使ってるから、意味を教えないと教えると、全然大きなこと言ってるんだって、保守ね。それが慎重です。そういうことはね、ちゃんと分かっとったら、それで動いて、もう今日は議題になってないようなんで、あえて言いませんけど、あんまり言いませんけども、これに持って処分することが、指針程度を上回る処分行為は、憲法上要、立法政策上要である、要である。法律を上回る条例は、公安規定条例はちょっと別に問題があるんですけどね、処分に関しては法律がまたならないというのがあります、ね、だから、超過免職でクビになったら結構ね、裁判になったらおそらく負けるだろうと、ね、ほとんどなんかしなかったのに、ちょっとだから、あなたたちは何回やってる職も、定職処分が何回繰り返しても、超過免職をやらんの、そこは知ってるかい。法律違反知ってるかい。だからね、条例が法律違反だから。それまで例えばのところは裁量権で握られるかい。まあ、その話はちょっと今日の気立ちやったら、こういう言い話があるんだけど、そういう意味で言うたら、先ほどだから言ったお話聞いてると、科学的根拠に基づいた話が少ないって言って、大きな声に伝えましたから。なぜ大きな声を歌う必要があるのか。愛国心が死ぬためにやめる大きな声が小さくなるのか、その人の個性を歌えばいいじゃん。愛国心になるといいんやったら、留学生がね、3年間の中学校の中でね、2回歌って、それで愛国心が死ぬから、ここで合理性があると思います。そこまでいるんだったら、ちゃんともうちょっと確認になるとかね、なんかみんなの出た意味を知りたい人も、全然知らない人もおるかもわからないしね、わからないし、ちゃんと調べて中心も変動して、大事とか推測で、やってみたら、はっきりとコミュニティの給料問題で返してください。仕事の時間の無駄だとか、科学的にちゃんと決めてる、決めた議論してる。科学的に決めれば決めれば決めるほど、君が歌う意味がなくなってくる。これは僕の決死権ですから、僕はそれは押し付けない、要求します。最後の結論です。何か求めること、回答を求めること、このまで。まあ、一般論として、通達と治療については、もうちょっと科学的根拠を示せられるようにしてもらった方が、どういうふうに難しいというふうになるかと。長谷さん、どうですか、要望に対して。
今の趣旨が分からんなら分からんっていうところがあるんやったら聞いてもらいたいし、どう受け止めるか。根拠は、感染根拠は必要だと思います。で、現状は？例えば今、具体的な指摘が最後の方で一つありましたよね。それが全てじゃないけど、大きな声でっていうのは感染根拠がないっていうふうに指摘される。子供によって小さい声だって、それはしっかり歌ってるかもしれない。ということを具体的に一つね。だからそれはどうですか、その辺は。その通りですよね。実は両親の自由を守りますということと、大きな声で歌わせるということは全く矛盾してますよ。表現、どう表現するかは個人の自由なんだから。違いますか？大きな声で聞くのはやめてほしい。それはもう、しっかりとかまっすぐ姿勢を正してとかね、そういうのはやめてほしい。説明が あまりにも、ご意見としてはいや、私のイメージでは例えば合唱コンクールとかだったら、そのいつも大きな声だけではこんな姿勢正してる、やっぱりその時で体を揺らしたりいろいろしながら皆さん気持ちを込めて歌ってある、そこがやっぱり、ああ、弾いてよかったみたいなで、しっかり歌ってるという私のイメージなんです。だから、みんな背筋伸ばして、手を伸して、で、どこそこ見てみたいな、雰囲気で声を前に出してみたいな、それがしっかり歌ってると言われたら、そのやっぱり、最初コンクールとか、その音楽の授業とかでやってはることが、なんか違うんちゃうみたいね。だから逆にこっちの方が、そのしっかりという、その、分がおかしい、この矢口さんが説明してくれた分がの考えてもそれが本当にしっかりと歌うっていうことで、ちょっと疑問の声があったと思っておりますが、はい、どうぞ。入学教卒は学校に初めて入るの授業であり、卒業式は最後の授業として決まってるわけですから、その場でまず入ってきた子が例えば大きく歌えとか体をしっかりしろとかね、そういう怒鳴り声でねやるようなことがね、果たしてね初めての授業にふさわしいかどうか、それと最後の授業でこの3年間後ろに薬をやるのにね、またその場で大きな声で歌えたのにしっかり歌えたのに歌詞をしっかり覚えて何とかしようとかね、そういう命令指導のことが果たしてこれから次のステップに行動する子に対してね腹向けになっているのかどうかというね、現実の、そして学校の中で不登校の子どもとかかなり増えてきていると思うんですけど、そういう子どもたちが例えばその場に来ているのかどうかとかね、そういうことも全部含めた上でのいわゆるそちらは式典って言ってますけどね、式典ではなくやっぱり学校が始まる最初の授業、次の学校に行くための卒業式というふうな、それがちゃんとできているかっていうのは教育委員会が見るべきことであって、そこが大きな声で歌われているのかじゃなくて、子どもたち一人一人が学校に良かった3年間自分が充実したという、そういう顔をして出ていこうとしているのか、それを見るなら分かるんですけど、一人一人をチェックする、それになっていないかっていうね、本当はそっちの確認、大阪市のした学校教育は、その子の人生にとってとてもね、中身があったのかどうかということを、実際には、確認するというか、それならいいんですよ。それになってるのかどうか、大阪市の教育の中身ですよね。その辺のところ、実際に聞いてみたいんですけど、その人それぞれの学校の成績一覧とか、そんなんじゃなくて、その子供が入学した、そして最後まで行きたかどうかとか、
がどうだったか、いじめはなかったかとか、ね、子ども同士はどうだったかとか、教師と子どもの関係はどうだったか、職員との関係はどうだったかとかね、それがみんな二重丸だったといえばね、本当に豊かな教育をしたことになるだろうけど、初めに歌われて、終わりに歌われて、じゃあちょっと寂しすぎると思うんです。私、中西さんとこう、まあ、今日も含めてですけど、今までも何回かお話しさせてもらって、まあ、確かに教育上通知の中身について変えようと検討されたということについては、まあ、今日もお話を伺って分かったんですけど、しかし現実には、まあ、一文字も変わってないと、一言一句変わってないという現実の中で、そのやっぱり、子どもたちがしっかり歌うことが、その教育委員会の論議の中でも大事で、そのために、きちんと教えるってさっきおっしゃってたんですけど、きちんと教えてはらへんじゃないですかというのが、私たちずっと DTAC でも言ってきた中身なんですけど、そこについて全然こう、中身なしでこう、きちんと教えてしっかり歌わせなあかんねんっていう、でそのしっかりの中身やっていたら、なんか背筋伸ばしてなんかなんとかしてっていうような、なんかすごく中身が非常に無内容というか、ないというか、その辺ってすごく失望するんですけれど、で例えばの話、その例を言っても、そんな例はって言われるかもわかんないですけど、例えば私の娘がおって、娘が吹奏楽でこう頑張ってやりたいと、でもその吹奏楽の中でいろんな曲を弾きたいけど、じゃあその吹奏楽におったら、その君が代は私は弾きたくないっていう、そういう、うちの娘はそういうふうに言うと思うんですけどね。っていう子についてはやっぱり、じゃあその子の配慮なんか一切ない、吹奏楽ではこれは演奏するんだっていうことでね、なってしまうと思うんですよ。だからそのさっき言ったまあ、その市議会のなんとかなんとかなあるんかもしれないんですけど、その絶対にその吹奏楽で演奏せなあかんとか、ピアノで生でせなあかんとか、その辺はすごくこう教育委員会がここ数年そういう形をずっと押し付けてきてはるような気がするんですけれど、そこら辺についてもやっぱりぜひ次年度検討していただきたいと思いますけれど。検討しています。ぜひともこの話をじゃなかった、大井町総合か、なんか高校野球ですけどね、吹奏楽には君が代の演奏を、まあ、それは別の問題かもしれないんですけども、まあ、でも高校の吹奏楽部の活動として君が代を、まあ、吹奏したという、それでちょっと依頼した議員もちょっと問題だったとは思うんですけども、やっぱりそこの部活部員の普段のいろいろことからしたら、やっぱりもう、まあ、演奏せなしゃあないような、それでないと特に自由な部活で、好きでやってるんだったら当然せなあかんみたいなっていうような、そんなんではやっぱり、序盤これはこの場は演奏したくない、この曲は何だかだと思ってるのに、まあ結果的には強制であり、どうしても無理やったりしたら、ある意味そこからそこで活動するのが難しくなったりとか、そういうこと、それが義務教育の大事なだったな、最初の授業、最後の授業であると、まあそれはずっと最初の授業やったらずっと続きますしね、卒業なんかって言ったらやっぱりもう何年間かのまとめだし、その後にも影響するようなことで、非常に大きな問題を抱えたこういう通知やと思いますから、はい、ちょっと進めてよろしい、中西さんね、事実経過のことについてこれ一つだけ個別になんて確認を求めます。それはさっきからちょっと出てきてるピアノグラバン生演奏という根拠に、市教委で教育委員会がその方向でそうしますというふうに答弁したという経過があるという
う言われた。それも一つの、それが一つの、まあ、根拠だと。変えにくい根拠だと。検討したときにそれが論議になったと。これね、まあ、いわゆる維新が出てくるはるか前に、大阪市議会で自民党の市会議員ですよね。僕も傍聴してたから、それは知ってますけど、要するに、もう明確にそういう強引な主張が出た中で、教育委員会が、まあ、市民の目から外から見てた立場からしたら、教育委員会が屈服した、屈した、というふうに映ったんですけど、ね、いずれにしても、それだけのことですよ。あの時に、何か生演奏でやるという条例が議会で可決されたってのはないですよね。あるいは、そういう市議会 の教育常任委員会の論議を踏まえて、本会議も言ってないよ。本会議論議すらしてない。常任委員会レベルで問題になって論議になっただけでしょう。教育委員会の答弁も。で、その答弁したことを踏まえて、教育委員会が何か内規とか規則とか、教育委員会卒業式運営要項とか規則を作ったとか変えたとか、そんな法令文書も一切存在しないんですよね。ただ、ああいう自民党の T 議員のむちゃくちゃなやり方を受けて、市教委が翌年から教育省通知の文書を変えた。それだけのことですね。それ以外に法令文書一切残ってないですね。僕の理解ではそうなんですよ。としたらね、変えられるんですよ。本当に論議してこれが必要でないって判断したら、市教委が変えて市議会に質問されれば、こういう判断理由で変えましたってまた答弁したらええわけ。答弁に対しては答弁をしたらいいわけ。変えた責任は行政責任で変えました。ここまでは必要ないと判断しました。それだけのことです。何の内規も作ってはれへんやということだけちょっと確認しておきたいんです。それは事実経過引き継いではってそうでしょう。内規はないと。ないですね。議会の条例とか可決されたものも一切ない。条例もないと思います。教育長がやりますと答弁した議事録が残ってるだけですね。ということですよ。だからそれをあんまり振りかざして根拠だって言われるのは、市民説明としては本当に根拠に欠けるというのはやっぱり指摘したいです。ちょっとあと10分ぐらいなんで、最後になんとか確認だけはまとめて終わりたいとは思ってるんですけど、1,2,3 含めてあと何でも言ってもらって、何人かおられますか。なら松田さん。はい。今後の検討課題3ということですけど、3番目のことですけど、ここに説明事項をこういうことは必要なんじゃないですかというふうに書いてることですけども、君側の歴史、卒入学式の国家、君側の聖書が位置づけられている理由、で、国旗国家日の丸君についてどう考えるか一人一人の問題というふうに、項目だけ書いていますけど、これはどうですかって書いてるんだから、論議になったんでしょうか。この項目、こういうことは必要。歌わせる、しかも思想良心の自由に関わる問題というふうにか、これを捉えるんだったら、こういう説明は、この項目の説明は必要じゃないかということについて、検討はあったんでしょう。はい。で、これについてどんなふうな見解。これはもう、ですので、それは必要であると。項目的にもですか。はい。一番最後の、この、一人一人で問題、これは伝えてもいいかどうか、そこの通知にも関わると思うんですけれども、はい、そういう、こういう立場で、指導したときに、最後に、この問題は最終的にあなた方の問題なんだというふうに言っていいのかどうか。要するに、こんなことは言うべきでなくって、大きな声でしっかり歌いましょうというふうに言わない限り、指導としては成り立たないから、ということだと、ここ自身が問題中。これは、まあ、式典についてはやはりその儀式ですので、起立斉唱しましょうというしかないと思います。ただその中で、いやもうどうしてもできへんのですと。じゃあその時に起立斉唱しましょう、これは呼びかけですよね、指導の一環というここに書いてある立場ですけど、でも最終的には、思想良心の自由だということを確認する以上、問題と捉えている以上、しかし、こちらは呼びかけです。はい、でも、決めるのは、
人一人ですよということを言うということが、これやっぱり言わ、これを言わないということは、その人本当の意味でこの思想良心の自由の問題を捉えているのか、あるいはそういう立場で接しているのかということになると思うんですけど、だからそのしっかり歌いましょうということを言うなと言ってるわけじゃないです。立場上そういうふうに規定もされ、そういうふうに指導するとなってるから指導の一環ですっていうふうに言ってる、まあ、それを認めた上でですね、でも そうじゃない場合もあり得るし、あるいはそういうふうにすることは責められることでないんだというのが思想良心の自由というふうなことを認識した上での対応だと思うんですよ。それを言葉にするっていうことは、ダメなのかと、ここの判断がポイントになってくるんです。それでどんな論議したかというと、そこは、そんなに論議はしてないです。正直に申しました。ただこちらとしては式典の中でも規律聖書についてはそれはもう儀式ですので、そこは言わなあかんなと。でその中でもうどうするべきなんですかって言ってくる子がおったら、それはその子の心に寄り添ってというところの対応したらなあかん。それでもなおかつ、いやこれは儀式だ、絶対立たなあかんねんと。でもまあ万が一立てへんかった場合は何か確かの懲戒を与えるとか、そういうことはあると思うというところの話はしました。ただその具体的に今おっしゃられるように、そのじゃあみんなで立って交渉しましょう、でも立たなくていいんですよ、一人一人の問題なんですよってことまで付け加えましょうっていう議論はしてます。それは議論するのもしてはれ、はい、そこまではしてない、まあ、してないんだったら今後の課題として一言発言したいんだけど、例えばこれ子どもに対する学習指導の論議ですやんか。あくまでも教職のことは一応置いといて、学習指導どうしようかっていうことやんか。でその時に例えば式では歌いましょうって呼びかけた上で、しかしこれは一人一人で決める問題だから自分で決めていいんですよっていうストレートな言い方が人権としては当たり前だと思うけども、例えばそれをそう明確になかなか用意はんっていうことでしょ、今匂わしてはると思うな、論議できてないというのは重たい難しい課題なんだということが聞こえるんですよ。でも例えばそれは学習指導なんだから、子どもたちへの指導なんだから、歌いましょうっていうふうに教員として呼びかけた上で、いろんな子どもがいている、いろんな友達がいている、歌えない友達の人もいているとしたら、それはお互いに大事にしようねとか、そういう子どもたちの関係性の問題として教員が語るっていうことは、またそれはちょっと角度が違うけどできると思うんですよ。ただそういうことも検討してほしい。指導部やから、人事課じゃないからね、指導部だから、うん、子どもたちの関係をどう作るかっていうことで、そういうことを指導部サイドでこういう言い方だったらできるっていうふうにやっぱり指名してもらう意味はあると思うから、お互い尊重しようねっていうことを子供に指導するのは必要でしょ。まあそれとなかなかその難しい厳しい状況には日本全体がね、大阪市だけじゃなくなってきてるけど、まあそういう中でも例えばね、2月に大阪府立高校で一斉に、一斉の日バラバラやけど卒業式行われてますけど、大阪府立のある高校で、府立高校で校長が予行演習の場で、本番でももちろん君が歌いますけれども、それは一人一人いろんな考えがあるのはいいですよということを生徒たちに予行演習の場で語った例がつい2週間前にもあります。僕らの知り合いの中 でそういう努力なり動きはあるんだから、やっぱり必要な論理は教育委員会ですね、やってもらいたいと思います。はい、もう一回。もう一回、はい。あと、ちょっとほんならまとめる前にどうしてもできないか。あと、ここの項目で言うと、
まあ、問題になるのはその明治以降の国家としての君が代っていうところをどうするかだと思うんですけど、要するにどうしても評価がね、こういうふうにするって言ったらちょっとなんか難しいんだったら、大抵事実関係だけでも、例えばこう、ちょっと、読みます。明治時代になって曲が作られ国家として扱われるようになりました。君は天皇であるとして大日本帝国憲法下の終身の教科書では、天皇陛下の王様になる意味は千年も万年も続いてお栄えになりますようにと意味だと説明されていました。でその後の私たちは次も言ってほしいけど、あの当時は天皇のために命を捧げる教育が行われており、君が代聖書はその中で重要な役割を果たしていました。まあ、今さっき言ったことですけど、こういう認識だな、それ伝える。でも仮にそこがどうしても難しいんだったら、そこはもう抜いてですね、かつての終身の教科書の中ではこう教えられていました、これ事実です。誰も絶対何も言えない事実で、今はこういうふうに解釈するというふうに言いましたという、まあ、事実を並べた。でも最低でもそこがあったらね、それを考える基礎ができるし、あるいはなんで反対してる人がいるのかなっていうことについてもちょっとは、分かる。あるいはその今の自分たちの現状を認識する生徒たちにとっても絶対必要なことだと思うんですけど、そういうことだったら具体化ができるんじゃないかなと。あるいはそれは別にそういう何にもどこからも責められるのではないというようなことを、あの通知に基づいてやっていますということで説明ができる内容じゃないかなというふうに思います。今の、まあ、要望に対して、要望意見に対して詐欺流れながら、それを受けてまとめに出します。主張言うてることは理解は理解。そしたらちょっと一応時間なので、確認できた点だけまとめていいですか。あのカッコ 1,2,3 の下から順番に、あのこれは今日話し合いの中で確認でいいですかということで、あのやりたいのでちょっと聞いてみます。まずカッコ3です。で、大阪市教委としては文部科学省の1999年通知文書、その内容を踏まえて今後とも指導に当たっていくということはいいですね。ということは、99年通知で文科省が示している歌詞の意味の解釈も含めて、それを踏まえて大阪市教委の指導を続けるということでいいですね。つまり象徴天皇、日本国憲法の象徴天皇制の下での天皇をが象徴する日本国 の、 あの繁栄を願うなんだというのが政府見解であるし、99年通知の趣旨なんですよ。大阪市教委もその歌詞理解に立つということでいいんですね、はい。そしたらそれを踏まえて括弧に上がりますけど、そうなると戦後の日本国憲法ではそうやという政府見解を大阪市も踏襲するとしたら、じゃあ戦後の日本国憲法以前がどうやったのか、過去の歴史を忘れていいのかというふうに教育としてならないわけだから、歴史教育としてその敗戦までの時代に君が代がどうだったのかということを、当然それはどう教材化するか教えるかというのは課題であるということがよろしいです。でその課題を考えていく上で、明治以降の君が代が国家と位置づけられてからの敗戦に至る経過の中では、君が代っていうのは天皇のために命を捨てるっていう教育の重要な、なんていうかな、教材っていうかな、グッズの一つやったというのは、それは歴史的事実や。それがいいか悪いかの評価は、異論も少数意見もいろいろ違う意見があるけれども、歴史的事実としてそれはそうやと。それをどう教材化するかを今後検討するのは課題だということはよくいいですか、はい。じゃあ最後カッコ1ですけどね、ここはねもう今日論議する時間ないんですけど、ぜひ預けたいんですよ。冒頭で言われたほとんどの子供、君が天皇だと分かってると思いますよと、多数派の大多数の子供はって言い切りはったから、ただし調査はしてませんと、予想ですと
で、それに対して僕ら D 担としては、もう 100% 違うというふうにはっきり言ってるんですよ。で、僕らなりの数少ない聞き取り調査とかの資料ですけど、それをもとに小中学生ですね、ほぼ違うし、大人も違う。だそこは、その、カッコ3のその、カッコ3なりカッコ2の教課題だって言われた教材化指導の中身を作っていくベースになることやからね。現状どうなんかっていうことを子供理解、子供分析した上で教材作らないとミスになるから、子供の理解の現状認識の問題として、そこはつかみ直してもらいたいんですよ。市教育なりの独自の方法で、何らかの方法で、全子ども調査なんて大層なことが、それができへんとしたら、ある部分だけでもできるわけやし、パート調査とかね、聞き取り調査とかね、文章となっても聞き取りでもできるし、何らかの形でその認識をね、現状はやり直してもらわないと、もう論議が全く意味がなくなってしまうぐらいに感じました。で、それで一つ思うのは、実は、新任の教員の方々がほぼそうなんですよ。どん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 若い20代の新しい若い世代が今大学に行ってるから、震災教員の方々、あるいは2年目3年目の方々、ほぼ君が代の君天皇って知りません。職場の同僚とかのルートで掴む限りでもそうです。自分が小中学校高校で教えられてないから、教員になったから突然知るわけないんです。で、しかも教育委員会も指導してない、情報提供してないから、知らないまま卒業式に列席してるんです。で、国家だから歌えって言われて、そうやなと思って子供に対してるんです。20代の教員は。そういうことも含めて教育委員会の直接の課題だよってことを感じてほしい。で、具体的に例えばね、これ大阪市の全教員調査、これもまた大変な話だけど、例えば、初任者研修の社会科の教員の部会とか、初任者研修の音楽科の教員の部会とか、そういう研修会は年に3回、4回、少人数でやってあるわけやから、多分そういう場に投げかけて、手挙げてとか、ちょっと書いてとか、わずか20人、50人のアンケートでもやってみはったらどうですか。それだけで教員の現状だけでもつかめると思いますよ。例えばそういうことも含めて、あれをしてくれって、具体的にこっちは提案する、ここで決めるかじゃないけど、きちっと教育委員会なりのやり方考えて、つかみ直してもらわないと、子どもも教員、若い教員も、そこは違うっていうことははっきりね。持って帰ってほしいんです。預けたいんです。どうでしょう、その点は。それで、もし本当にそのこと言われたら、最後に、天皇は強制はやめてくださいって、あの時言われたと思うんですけど、うん、それをちゃんとしなかったら、出したら、もうなんかガチガチになると思うんですけど。そう。そうしたら、それを撤回する、僕として撤回するとして、どういう預け方をしたらいいか。もう一回、そこは。やっぱり最後に、天皇は強制なんて言ってることを強制したらおかしいということを言うから言うと。現状把握がずれてるってことは言っていい。それは。言ってください。現状掴んでください。話になりません、ね。だから、うん、あの実態調査じゃ展開します。どういうやり方はそれは言いません。ただ、その子供たちはほぼ知ってるって言うから、子供たちはほぼ知らんはずだと。教員もほぼ知らんはずだと。こっちの理解とずれてると。だから、今後とも話し合いを市民団体との理事会をまた続けるとしたら、そこはできるだけ一致させて話をする生産的な意味があるから、教育会なりの独自の立場で、独自の考えで、自分で考えて現状把握をやり直してください。違いますよということだけは指摘しておきたい。それでいいですか。具体的な方策は展開します。また正式にあの意見まとめていただいて、よくいただいた方が。ただ今、そういうことは課題だということだけは言うことではない。いや、これはこっちも見せるから、こんな人は認めますけど、だからって言って、まとめてもらってな、簡単に言わんとね、調べてないやろ。現状だから、天皇、天皇、天皇が天皇だということは、まあ知らない人はいるって言いないんじゃないんだろうな。はぁ、あ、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 でも、ちゃんと調べよ。そういうだから調べ、自分も調べよ。調査してないというのは冒頭に言ってますよ。調査してない。まとめるのは、それはこの会社に任せますけど、リーダーに任せますけど。
っちも調べられる、調べといて、いただいて、現状認識が違うといいんじゃないですか。だからそこの現状認識ははっきり違いますよと、事実が違う、事実と現状は違う、現状の事実が違いますよという指摘はしておきます。はい、それでいいですか。いや、ちょっと論理不足やる。B タックで論理を続けます。論理セット進まれみたいな。じゃあそれでいいです。はい。はい、今話し合いを終了させていただきます。本日は貴重なご意見ありがとうございました。どうも。斉藤さん、5分ぐらいこう借りられるんだよ。5分。そうなんです。ここはもう2時間以内だから、時間過ぎてる。そうなんです。わかりました。すみません。ちょっと待っていただかないと。じゃあ、皆さんありがとうございます。